スマホケースを買いに行こうとしたら人が多すぎて寄った探せず断念して今帰るところです。うん俺ある妹のスマホがぶっ壊れて、で俺のスマホももう爆発するって言ってその危機感を植え付けて今買わへんと爆発するって、めっちゃ画質よない画質よないえぐ手汚ないどうした黒くねなんか画質悪いんじゃん。画質悪いこれぬるぬる動く。ぬるぬる動くな。だからみんな iPhone 持つんか。この買ってるかなマジで。きついちゃうかな。1万6000円持ってきた軍資金。多分死ぬ。怪しい。どうしたの？ほんなら、勝てるとこ人多いとこ行かんとあかん。マジで？いやけど俺は勝てたらいい。いいみたいなとこ行かんとあかん。胃の中みたいな。胃の中。何持ってきた？2万6000。1万6000。有り金すべて。やばい。どんぐらい持ってきた？俺3。わお。活動しろよ言ってたら。俺が。これさっきコイン拾ってたおじさんいたやん。あの人の席がもろにかかった。見た上向いた瞬間に目で追いながらマジでなんかくしゃみかかってた。いやーえぐいな。だからマジで鰹節削るやつみたいにおっさんは鼻の方からそぎようとしてこう自分の脇嗅いだらめちゃくちゃ臭い。今もクソ脇が発覚。脇がなんかな臭いんだけどヨーグルトみたいな。ヨーグルトみたいこうしてるんやだいぶ。ちゃんと剃ってるから38でやったっけ 7?38 かでなマジで悔しいわ。14なんかマジで俺にできることはもうないのか。絶対そんな思想持ち合わせてない。これで OK。ここら辺でなんですよ。そう。やばい。熱い。肌だ。最後はあなたがいいあなたじゃああと5万あるから明日売ってくる。頑張れよ。これ使ったら好きなことののみなくなる。携帯代払えない。親に両の禁止払えない。終わり。避難の材木小屋跡。気づかない。お金返せぜよ。その日で10明日学校サボろうと思ったけど手伝え